ガンダ戦のね解説をしたいと思います。まずねこちらの図を見てください。こちらの図はですね、日本代表はこちらからこちらの方にですね、こちらからこちらの方に攻めようとしている前半の図なんですけども、このね線はですね、オランダ代表が日本代表のディフェンスの裏を狙うようなパス、前への縦へのパスですけども、これを出した軌道をね、全部抜き出してます。で、パス成功失敗に限らず、全てのね日本ディフェンスの裏を狙う、日本ディフェンスの裏を狙うようなパス、そういう意図が感じられるパスを全部抜き出しました。はい、でこれ見てもらうと分かるんですけど、オランダのね、縦への、そして日本の裏へのパスですけども、非常に回数が多いですね、まずね。そしてまあロングボールが多いですね、特にこういうねボール、ハーフウェイラインの後ろから日本のディフェンスの裏を狙うようなロングパスの縦パスが多いですね。まあこの辺りにね集中していることも分かるんですけども、はい、でね、これがですね、まあ、前半の、日本代表がちょっと苦しかった、キーポイントになるんじゃないかなと思います。はい、具体的にねどのような形になっていたかですけども、この赤色ありますね、赤色の選手がオランダの選手だと考えてください。これボールですね。でこの青色の選手が日本代表の選手だと考えてください。はい、で今ねどういうシチュエーションかっていうと、オランダがゴールキーパーからボールを出してビルドアップしてどんどん攻め上がろうと、こちらの方にね攻め上がろうとしているオランダのビルドアップのシーンだと考えてください。はい、で、まあ、オランダはですね 4-3-3 のようなね、4-3-3 のような形、そして日本は 4-2-3-1 のフォーメーションですね。で実際にはこの通りじゃないかもしれないですけど、まあ強調してねちょっとデフォルメしてより分かりやすく書いて作っています。はい、でまずね、日本代表からオランダ代表からキーパーからね、センターバックにボールが出ると考えてください。はい、赤色の選手、オランダのね、センターバックの選手ですけども、オランダのねビルドアップの特徴はですね、まあ、センターバック2枚、これはかなり深い位置を取るんですね。はい、そしてこれはセーフティーに安全にボールを運ぼうとします。でこのサイドバックいますね、オランダのサイドバック、このサイドバックの選手はかなり上まで、かなり上ですよ、この辺りまで、上がることが多いです。はい、これがオランダのビルドアップの特徴ですね。そうするとどういうことが起きるかというとですね、まあオランダのね中盤の選手3人と合わせてですね、ちょうどサイドバックが上がってますので、中盤が5人のような、こういうね、形になるわけですね。まあ、こういう形にしてるというか。はい。そうすると、このね、ボールを持ってるセンターバックはどうなるかというと、5人中盤に、ターゲットがあるので、まあ、どこか空くだろうと、ね。サイドバックでもいいですし、あるいは、ケアしてきたら、中が空いて、このね、ミッドフィルダーでもいいですし、はい、こういうね、形になるわけですね。今ね、まあ、この選手に持たせてますけども、でこの選手が持つと、まあ、振り向いてですね、ここから好きにある程度フリーにですね、短い時間ですけどもある程度フリーにボールをここからここの位置まで日本のディフェンス裏を狙って、正確なボールを蹴ることができると、はい、こういうことなんです。もう一度繰り返しますけども、普通はですね、サイドバックがこの位置で、はい、センターバックが危なくなればこの位置でボールを受けるんですね。
しかしオランダの場合はサイドバックが上がってですね、センターバックからボールを受けるターゲットを5枚にして、どこでも受けられる、あるいはどこか空くだろうということですね。実際も日本代表がこの位置に3人しかいないですので、まあ、どっか空いて、フリーになって、どこでもいいですね、どこでもフリーになって前向きにボールを出すと、こういうことが、ね、よく起きています。これはですね、後半の、図ですけども、後半日本代表はこちらからこちらの方に攻めようとしています。で、この線はオランダ代表が日本代表の裏に、ボールを、ね、送り込んだ軌道をですね、成功失敗かかわらずに、書いてます。前半と比べてみると、本数も減ってますし、長さもですね、長いパス減ってますよね。短いパスになってると。はい。前半と比べると明らかな違いがあるということです。でこれがですね、後半日本代表が良くなった、あるいはオランダ代表がちょっと良くないというね、ことの表れだと思います。はい、後半ね、日本代表がなぜ良かったのかと、良くなったのかということですけども、まずね、一つの理由としては、全体的に押し込むことができたと。こちらの方にね、日本代表は攻めようとしています。パスをつないでどんどん崩してますので、オランダの代表がね、どんどん下がらざるを得ないと。で、まあこのね、フォワードも守備に参加してちょっとワントップのような形になって、まあベタ引きのようなね、形になってしまってます。でこの状態でオランダにボールを取られれば、もうね、先ほどの5枚のミッドフィルダーにボールを送ってビルドアップされるとかね、そういうことはなくなってくるわけですね。もうワントップを狙った、まあ、クリアのような、実質はクリアのような縦パスですね。まあ、これはね、簡単に処理ができるということです。これまでもね、何度もやってますし、はい、ですからね、先ほどの中盤を経由したような、ロングパス、これがなくなってるわけですね。さすがにね、このね、ディフェンダーの最終ライン付近の深い位置からのロングパスではなかなか精度のあるパスも出ないですし、はい、ということで、ターゲットも少ないですからね、ということで、押し込んでるから、日本のディフェンス裏が、守れたということはまず言えると思います。はい、そして先ほどのね、戦術で言うならば、例えばね、オランダ代表ポコンとね蹴って走ると、で日本代表も先に触ろうと走るということで、先に触るとしますね。はい、で後ろからプレッシャーということで、まあキーパーにバックパスしてもいいですし、他のね、ディフェンダーが助けに来てそこにパスを送ってもいいということです。で先ほどの前半の例で言うならば、ここにですね、オランダの3人のフォワードがプレスをして厳しくさせると、クリアさせるとか奪うとかね、そういうことを やろうとしてたんですけども、もうね、引きすぎちゃって、オランダの3人のフォワード、あと残りの2人ですけども、上がってこれないんですね。もう距離が遠すぎてプレスに来れないと、はい、ということで、楽々ね、ディフェンダーの間でボール処理してさらに攻撃をつなげると、続けるということがね、あったと思います。はい、後半は日本代表がね、押し込んだ、オランダを押し込んだとはいえですね、オランダ代表がじっくりビルドアップできる局面もあるわけですね。キーパーがボールを取って、さあここから攻めようと、作って攻めようという時ですね。で前半の例で言うならば、センターバックに渡ったボール、これをですね、サイドバックが高い位置を取るような、この中盤、
まあ、5人の状態ですけども、この誰でも送れると。そしてここには3人しか守備がいないので、どっかが空くということですね。サイドを守れば中が空くと、はい、これで前向きでボールを縦に送り込むんですけども、まあ根本的な原因はね、解決してないですよね、うん、で日本代表はこのね、中盤、真ん中の5人に対して、このボランチがですね、ここまで上がって、対応しました。はい、深かったボランチが2枚が前に上がって、まあ、このようにですね、中盤5人に対して日本も5人になるような、はい、こういうね、ポジションを取るんですね。もう一度言うと、このディフェンス一体となっていたような、まあ、ダブルボランチが高い位置を取って、このようにですね、はい、こういうね、5対5が真ん中で起きるような形にしていました、はい、これでようやくですね、オランダのビルドアップが、まあ、止まったと言えるんじゃないかなと思います。まあ、この状態でしたら、どこにパスを送っても人数は足りてますので、すぐに、後ろから、ね、プレッシャーをかけられる、あるいは甘ければインターセプトして、そのまま攻め上がるということをね、ができてました。まあ5対5なんでね、しかも横にね、広がって守ってますので、まあ、ここでかなり、まあ、有効にですね、ディフェンスができたんじゃないかなと思います。はい、まとめです。日本代表が、ね、前半苦しんで後半ね、良くなった、ディフェンスが良くなった理由の一つとしては、まあ、オランダを押し込んだということもありますし、このね、ボランチ2人が、なるべく高い位置を取って、オランダのね、まあ、中盤の選手、サイドバックを含めた5人、これに対して同じ数になるように、出てきてプレッシャーをかけたということがね、まあ、良かった点だと、改善できた点だと思います。まあ、一つね、気がかりなことを言えば、もともとね、この試合うまくいったから良かったんですけども、もともとね、このようにディフェンスの前を埋めていたダブルボランチが上がったわけですから、この2人は何をやってたかというと、ここにね、ボールを通されてキープされないようにスペースを埋めてたわけですね。この2人がね、上がってしまうと、ここを使われると、まあ、ここでもここでもいいですけども、はい、ここでキープをされてしまう、ロングパス1本でキープされてしまうということ、こういう傾向はね、後半少しね、見られ始めました。オランダがね、まあ、意識してそこを使ってきたと思うんだけども、うん、まあ、ちょっとね、ここは気がかりですけども、まあ、とにかく、まあ、この試合はね、うまくいったと思います。はい、まあ、おまけですけども、日本代表のね、2点目ですね。日本代表の2点目をちょっとね、解説してみたいと思います。はい、日本代表の2点目ですけども、まあ、こちらの方に日本代表が攻めようとしてますね。赤がオランダですね。青が日本代表。で、この位置ですね。この位置。はい、ここで、まあ、内田選手がね、ボールを持ってますけども、内田、それから本田、岡崎のね、選手、3選手。で、ここに大迫が逆サイドにいるんですかね。で、ここの三角形でですね、ボールをキープ、今してるんですね。うん。これはかなり強く安全にボールをキープできる形です。まあ、奪われてもまた取り返すことはできますね。うん、で、まあ、キープをして、
まあ、この試合何度もね、この縦を突破できたんですね。縦を突破してここからクロスを上げるということができてました。そうするとオランダ代表としてもですね、もうこの形が出来上がると縦を、ね、突破されるの分かってますから、相当ですね、この縦のスペースを警戒してるんですね、はい、でどういうことが起きたかというと、パスがね、こう崩そうとするとちょうどこのような形、3人が縦の位置を警戒するような深く、そして縦のように並んでしまったんですね、うん、これはね、人数をかけて深く守ってますから、縦を突破されないという意味では非常に有効なオランダの形なんですけども、日本代表はですね、こういう時にはなんかインサイドにカットインするんですね、まあ、これ今内田選手ですけども、内田選手が中に、カットインしてきました。そうすると、当然ね、中盤のオランダの選手がもう急いで帰ってきてですね、2人帰ってきましたね。で、内田選手を止めようとするわけね、このように、はい、そこにですね、大迫選手が斜めに入ってきました。はい、このように。そして内田選手が大迫選手に、パスを送るということですね。ここで何が言いたいかというと、この赤色のオランダの選手 1,2,3,4,5 人いますね。 1,2,3,4,5、 そして3人の日本代表の選手が、パスも組み合わせてますけど、パスでこの5人を突破してるんですね。突破できてると、はい、いうことで、その後にね、そのまま流れで本田選手が入ってきてシュートゴールということです。で、本田選手に対してもね、2枚か3枚ぐらい最終的にマークつきましたんで、こっからここに内田選手を送っても良かったですよね。ちょうどフリーになってましたから、はい、とにかくこのサイドで崩して、カットインというね、中へカットインという、そういうやり方がね、うまくはまった、そういうゴールだったと思います。